タン見てるよ。ミータン気を抜いていたんだけど違う人が来たからちょっと緊張してきた。そうね。今ねみーちゃんって言ってみーちゃんって言ったのなんじゃにゃんたわみーちゃん何それでも平気だもんにゃんたみーちゃんね気持ちいいのこれ気持ちいいのこれにゃんにゃんこのままそーっと置いとこう。はいさていつまでこのままで言うか。いいねみーちゃんあんま乗らないでみーちゃんその尻尾は嫌なのみーちゃん尻尾の動きが面白いね。みーちゃんみーちゃんみーちゃんひれぐでんぐね。みーちゃん尻尾だけ